これから、車のオイルの、上抜きをしてみましょう。上からですね。オイルゲージから、オイルを抜いて、エレメント交換までしてみましょう。これはこれですね、シャンプーの頭のところまでですね、こいつにホームセンターで売ってる細い5ミリぐらいの、チューブですね。これを強引に取り付けて、車のオイルゲージからオイルを抜いて、フィルター交換までしてみます。これを抜いたところからチューブを差し込んで、先に強引にシャンプーボトルの頭のとこつけちゃいました。オイルが抜けますね。これは段ボールに新聞紙を詰めてます。ちょっとずつしか出ないので、プッシュはかなり回数が必要ですね。まだまだかかりそうです。でもお金が全くかからないのでいいんじゃないですか。全部抜けましたね。これでオイルタンク空っぽです。新しいオイル入れましょう。とりあえず戻しておきましょう。ジャッキアップしてエレメントも交換しちゃいましょう。
これから潜ります。こいつで、エレメントを挟んで回してみたいと思います。回します。ゆっくり回りますね。オイルが垂れてきましたね。うわ、来ましたね。緩めたらどんどんオイルが出てきます。まだエレメントはついてます。オイルが止まるまでちょっと放置しましょう。はい、新しいエレメントです。これからグッズをつけたいと思います。ここのところにはオイルを塗りましょうね。忘れずに。はい、取れました。どんどん出てきますね。新しいのつけましょう。拭いてからね、この辺。おっ、よしと。このアルカンのジャッキはめちゃめちゃ強力でいいですね。小さいやつはダメですね。疲れるから。このでかいやつは重いけどもすっごいパワーです。おすすめ。作業が格段楽になります。下ろしましょうか。回すとよっ、回らんな。おお、降りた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 って感じでしょうか。よいしょ。こいつです。こいつはいいですよ。はい、今回使った道具、
ですね。上から抜いたオイル、下から垂れたエレメントとオイルですね。これいいですよ。100均で買ったシャンプーボトルの首だけ。よいしょ。さあ、オイル、よいしょ。ネットで、よいしょ。ね、はい。ネットで安く買った20リッター入りオイルですね。何回使えるですかね。かなりお得です。入れましょう。さあ、終わりました。終了ですね。エレメント交換したので 4.5 リッターぐらい入っちゃいましたね。激安オイル交換終了。